皆さんこんにちは、中村えなです。夢と光の森のお得な情報を満載でお届けする光の森ドリームナビ。さて今回ご紹介するテーマはお彼岸のお供え物にです。秋分の日の前後3日間はご先祖様を供養するお彼岸の時期です。そこでご家族もご先祖様も大満足する美味しいお供え物をご紹介します。それでは光の森ドリームナビスタートです。光の森ドリームナビ、テーマお彼岸のお供え物に、今回は本館1階幸福堂からご紹介です。古くから日本の家庭で親しまれてきたおはぎ、団子、大福餅、この懐かしく素朴な味を気軽に安心して楽しんでいただけるお店です。今回ご紹介してくれるのは幸福堂スタッフの小林さくみさんです。小林さん、よろしくお願いします。よろしくお願いします。お団子に大福、並んだお菓子を見てるだけでお腹が空いてきちゃいそうです。はい、幸福堂店内の商品は一つ一つ手作りをしています。あえて手作りにこだわり、手作りこそ私たちの味に対する思いを伝えられると思っております。個性のある笑顔が素敵なスタッフがお待ちしております。小林さんの笑顔も素敵です。ところでこちらは全部手作りにこだわった商品作りを行っているそうですが、今回のテーマお彼岸のお供え物におすすめの商品を教えてください。はい、秋のお彼岸のお供えといえばこちらおはぎです。おはぎですね。どれも美味しそうですね。3種類あるようですね。こちらが粒おはぎ、こちらがきなこおはぎ、こちらがあんこ入りきなこおはぎになっております。古くから日本の家庭で親しまれてきたおはぎ、当店ではそのおはぎの懐かしく素朴な味わいを気軽に一人でも多くのお客様に安心して楽しんでいただきたいと思っております。早速いただいてみてもいいですか。いただきます。粒あんこなのであんこのプチプチっとした食感もあって、そして中のもち米も柔らかすぎずしっかり食感も残ってますので、甘さがほんのり広がってとても噛んでいても楽しいです。きなこおはぎいただきます。きなこの香ばしさともち米もほんのり甘いので、香ばしさ×甘さですごくマッチングしています。あん入りきなこおはぎというものがあるんですよ。ではいただきます。いただきます。きなこおはぎの香ばしさも本当にまだ残っていて、その真ん中に粒あんこがぎっしり入っているので、香ばしさと甘さ同時に両方贅沢に楽しめます。そしてこのきなこおはぎなんですが、おはぎを食べた後に周りに残ってるきなこもったいないです。私どもではこちらきなこが余りましたら牛乳やヨーグルト、アイスクリームにかけたり混ぜたりして召し上がっていただくようにご案内させていただいております。おはぎだけではなくていろんな用途できなこも楽しめる贅沢なおはぎですね。幸福堂のおはぎはすべて国産素材でできています。小豆は北海道十勝産で、添加物を使わずに塩味を効かせた甘さ控えめなのが特徴です。またきなこおはぎ、あん入りきなこおはぎのきなこは国産大豆を遠赤焙煎して香りを高めたオリジナルブレンドきなこです。年代を問わず人気の商品になっています。確かにこれならお子様からご年配の方まで楽しめそうですね。ところでこちらでは他にもおすすめの商品があるようですね。はい、こちら秋限定の新発売芋クリームどら焼き、また定番の小豆どら焼きがございます。ぜひご試食の方いかがですか。いいんですか。では早速いただきます。
ただきます。わあ、この断面ぎっしりクリームが入ってますよ。いただきます。お芋のクリームがほんのり甘くて美味しいです。またあんことは違った甘さで、とっても何個でも本当に食べられちゃいそうな、そんなどら焼きです。どれをお供えしてもご先祖様は喜んでくれそうですね。幸福堂のおはぎとどら焼き、お彼岸のお供え物にいかがでしょうか。素材の本来持つ自然の味を生かし、自然が恵んでくれた美味しさを大切にした手作りのおはぎとどら焼きは、本館1階幸福堂でお買い求めいただけます。ここで幸福堂からドリーム情報。光の森ドリームナビ限定のお買い得情報やおすすめ情報をお届けするコーナーです。小林さん、幸福堂のおすすめ情報お願いします。はい、当店ではドリームナビを見たでおはぎ3個以上お買い上げの方、先着50名様にみたらし団子かきなこ団子のどちらか1本をお彼岸の期間中限定にてプレゼントいたします。ぜひこの期間にお立ち寄りください。お団子も絶品ですよ。今回はお彼岸のお供え物にをテーマに、本館1階幸福堂からお届けしました。美味しいおはぎをお供えすればご先祖様も大喜び間違いなしです。小林さん、今回はありがとうございました。ありがとうございました。それでは次回も光の森ドリームナビをお楽しみに。それでは小林さん、せーの、幸福堂で皆さんのお越しをお待ちしております。